貴重品をお手回りに十分ご注意ください。頭が来るから。寂しいよ。Thank you.
国旗遊園地では事件が起きた舞台となっております。操作を進める大人になった気分で飛行をお楽しみください。次は終着網走です。網走は刑務所の街として有名です。網走に刑務所が作られたのはおよそ120年ほど前の明治の初め、ロシアの南下を恐れた政府が軍隊の置かれていた網走旭川と網走を結ぶ道路を作るため、その労働力の確保を目的に西南戦争の停止犯を集めたのが網走刑務所の初めと言われています。網走駅正面の階段を上り設置されている駅名の看板が縦書きになっているのはご存知でしょうか。網走刑務所で刑期を終えた人が網走駅から故郷に帰るとき、まっすぐ行ってほしいという願いが込められていると言いたいなる人物が、本当のことはよく分かっていません。はっきりしていることは、看板を書いたのは旭川の国鉄職員だった梅田作一さんという方で、昭和3お待ちください。通りの際は、乗車に十分注意をしてください。
Thank you.